さあ皆さん、元気ですか？チョコレート食べてますか？今日はですね、オーブンを一切使わないタルトタタン、こちらご紹介します。めちゃくちゃ美味しいので、最後まで見て作れるようになってください。ではやっていきましょう。お願いします。はい、じゃあ材料の紹介していきたいと思います。これリンゴ4つですね。リンゴ4つと無塩バター、蜂蜜、あと板ゼラチン、で、グラニュー糖と生クリーム、こちらで作っていきたいと思います。はい、こちらが土台となる部分なんですけど、これ市販品のパイですね。パイとバター、これで作っていきます。はい、じゃあまず、板ゼラチンなんですけど、これをですね、氷水に入れてふやかしてください。で、必ず氷水じゃないと、ゼラチン溶けちゃうので、皆さん必ず氷水でやってください。で、多分ね、15分ぐらいで水をしっかり吸うので、他の作業をする前にゼラチンは最初にやっておいてください。これ置いておきます。はい、じゃあまずリンゴを切っていくんですけど、リンゴの種類何でもよくて、グラニースミスとか紅玉とかが酸味が強くて美味しいんですけど、もう何でもいいです。今日これ、富士かなでやっていきます。で、ラフランスとか柿とかも何でも美味しくできるんで、ぜひいろいろやってみてください。今日はリンゴでやっていきます。ちょっとまず皮剥いていきますね。適当なこういう長方形のサイズに切っていきます。はい、刻み終わりました。次の作業やっていきます。はい、じゃあこの後リンゴをちょっと炒めていくんですけど、この炒める作業をやるっていうことによってリンゴをですね、オーブンに入れて何時間も焼くっていう作業をやめます。それによってこのリンゴの食感も残るし、もうめちゃくちゃ美味しくなるんで、ぜひこの炒める作業やってみてください。じゃあやっていきたいと思います。まず火つけます。結構強火と中火の間ぐらいで大丈夫です。で、蜂蜜。で、蜂蜜はいろんな種類があるんで、これリンゴにちょっとこう風味をつけたいので、季節によっては今だったら栗の蜂蜜とかいろいろあるんで、好きなもので大丈夫です。はい、ちょっとこれ蜂蜜がこうやって沸いてきたら、ここにバターを入れます。今すごい蜂蜜の香りがしてます。今バターと蜂蜜をこうなじませてるような感じですね。めちゃくちゃいい香りですよ。で、ここにリンゴを入れます。で、今日は入れないんですけど、もしシナモンとかスパイスを入れたかったら、もうこのタイミングで入れて炒めてください。じゃあどのぐらいまで炒めるかなんですけど、リンゴに火が入るとこうちょっと透き通ってくるんですね。今はまだ全然食感がカリカリしてる状態で残ってるんですけど、これを透き通るまでちょっと炒めていきたいと思います。これ今見てもらうと分かるんですけど、結構水分がリンゴから出てくるんですけど、イメージはこの水分、このリンゴの旨味も全部リンゴの中にこうまた今水が出てるけど、もう一回吸って吸わせて、でツヤっぽくなっていく感じですね。そうするとすごい美味しくなります。はい、これ結構角がなくなってツヤツヤになってきたんですけど、見てください。この水分も飛んで、でも全然乾燥してるわけじゃないんですよ。結構リンゴに吸ってもうツヤっとしてきて、角がちょっとね丸くなってきてる感じで、このぐらいまで炒めることができたら、これでちょっと一旦置いておきます。今火止めます。これでリンゴのソテーは一旦 OK です。はい、この後ちょっとキャラメルを作っていきたいと思います。このキャラメルはタタンの苦味になる結構重要なポイントで、さっき炒めたリンゴと合わせるので重要です。で、材料はお砂糖と生クリームと水で戻したゼラチンですね。これでやっていきます。まず鍋をしっかり温めて、3分の1から半分ぐらい入れてキャラメルにしていきます。はい、ちょっと溶けてきたので砂糖を追加していきます。はい、一旦ちょっと泡立ってきてる感じがパチャパチャしてきたんで、ちょっと一旦火止めます。今こんな感じ。結構濃いのが好きなんで、ギリギリまで今火止めて茶色くしてる状況です。はい、じゃあちょっと生クリーム入れます。こんな感じで、今こんな結構黒い感じですね。
はい、今これ生クリーム入れて、ちょっとここで初めてゴムベラ登場。で混ぜてあげます。まだ火はつけてないです。で、そしたらこのすごい熱い状態、今これ混ぜてるのは生クリームと砂糖をなじませてるんですけど、これなじませるっていうかこう全体が混ざってるのを確認したら、今これぐらいのキャラメルですね。そしたらここにゼラチンを入れます。水でふやかしたやつですね。氷水でふやかしたやつ入れちゃいます。でゼラチン入れてるのはリンゴにこのキャラメルで、リンゴからも美味しいこうエキスが出るんですけど、それをキャラメルと一緒にリンゴにこうまとわせるためにゼラチン入れてます。はい、ここまでで一旦このキャラメルは完成です。こんな感じですね。はい、じゃあこの炊き上がったキャラメルをさっき炒めてたやつですね、このリンゴの方に注ぎます。今入れた状態です。で、ちょっと火をつけてキャラメルとリンゴをなじませていきます。で、このフライパンの方にはリンゴを炒めてたと思うんですけど、このリンゴの旨味がすごいついてるんで、なるべくこのフライパンの中でこう全部が調理ができると、もうすごい味のしっかりついたキャラメルアップル、キャラメルリンゴができるんで、このままこれでやっていきたいと思います。これでわーっとちょっと沸いたら、このリンゴは完成です。はい、これ沸いてきたので、これ火を止めます。これまだね、見た目、ちょっとまだなんだろう、煮込み足りなそうに見えるんですけど、こっからが結構重要で、このまんま、フライパンのまんま、粗熱を取って、ちょっと温度を冷ましていきます。で、これが冷めていくことによって、リンゴにどんどん味が入っていって、すごいとろっとした濃厚な、タタンの味になるので、これ一旦このまま粗熱取れるまで置いといてください。ここまで完成です。はい、じゃあちょっと型の準備をしたいんですけど、今日はこのセルクルってよく言われてるやつで、今回はやるんですけど、もしなかったら、多分本当のタルトタタンってこういう、なんだろう、そこがくっついてるやつで焼くと思うんですね。で、これだけだとちょっとラップとか引いてもらって、そこに流して、で、固めた後多分ね、バーナーで温めたりとかしなきゃいけないんですけど、これでもできます。で、あとは、牛乳パックとかに、さっきのリンゴをこう流して、で、冷凍で固めるんですけど、牛乳パックとかだったらパック切って捨てれるんで、そのやり方でもいいかなと思います。今日はセルクルのやり方でご紹介していきたいと思います。じゃあセルクルにラップを貼ります。で、輪ゴムでテープとかもいいんですけど、輪ゴムがいいと思います。で、このラップの外に出てる部分を内側に折ってあげて、ラップがどっか行っちゃわないようにこうやって包んであげてください。ラップを引っ張るとピンと張ってくるんで、ラップを貼った状態で、ここにさっき炒めたリンゴを流すっていうやり方をしていきます。はい、じゃあ次土台を作っていきます。これ売ってるやつですね。売ってるパイ生地、これ何でも大丈夫です。サクサクしたものの方が美味しいかなと思います。あとバターはこれちょっとレンジで溶かして全部をジップロックに入れて混ぜて土台を作っていきたいと思います。じゃあちょっとバター溶かします。はい、じゃあちょっとやっていきます。これバターは溶かしてあります。これ中にまず入れて、でこれね、素材によってはなんだろう、こうネチネチしちゃうやつとかもあるんで、先にこのクッキー側の方だけ、パイの方だけしっかりやって、皆さん綿棒とかある方はこうやってもいいんですけど、わざわざ綿棒用意しなくてもいいです。でこの手でやるメリットというかいいところは、このサイズが違う、全部が細かくする必要ないんで、ところどころ食感が違っても面白いと思います。である程度砕けたらここにバターを入れます。バターを入れるのはこのバラバラになったやつをつなぐためですね。漏れないように蓋して、バターはどっちかっていうとこのなじませる感じですね。全部にバターが行き渡ってないと固まってくれないんで、なんかこうちょっとしっとりしてバターが馴染んだ感じがしてきたら、これを、さっきのセルクルと同じサイズですねに流して固めていきます。はい、さっきと同じこれサイズのセルクルですね。これに下ラップ引いてあります。ここに
全部入れちゃいます。で、なんかスプーンかなんかで、こうやって平らにして、であとはバターが入ってるんで、冷やしたら、冷凍がいいかな。冷凍して固めちゃってください。そうすると全部がくっついて、パリッと取れます。これで冷やし固めます。はい、ちょっと粗熱取って置いといたやつですね、これ。わかります？このキャラメルが、とろっとしてきて、リンゴにまとわりついてる状態ですね。で、そのまま冷ましてるんで、すごいリンゴの中まで結構味が染みてる。これを流していきます。今これ普通に入った状態ですね。これをスプーンか何かで、キュッキュキュッキュ押していってあげてください。でこれを粗熱取らないで、そのまま流しちゃうと、リンゴにこのキャラメルがきれいにまとわずに、液体だけ下に沈んじゃったりするんで、必ずこう粗熱を取って、とろみがついた状態でやってください。はい、これで冷凍庫で冷やし固めます。はい、これ冷やし固めといたタルトタタンですね。これちょっとフィルム外して、ここにパイをはめていきたいと思います。これですね。さっき冷やし固めたやつ。外して、でこれをそのままこっちに移してはめていきます。はい、これしっかりはめ込んだら、お皿に移して、このセルクル外していきたいと思います。これを冷蔵庫でちょっと解凍してください。さあ、最後までありがとうございます。ちょっと食べてみたいと思います。これ、やっぱね、タルトタタン生クリーム、最高なんでね。つけちゃいました。これにシナモンパウダーとかくるともう最高に美味しいですよ。すげえうまい、これ。さあ、これ、ポイントのおさらいですね。リンゴなんですけど、もう何の品種でも同じように作れます。で、もうね、こうザクザクに切ったんですけど、あれって、綺麗に均一に切らなくて全然 OK なんです。っていうか、その方が、ちょっと硬い食感とか、トロトロに煮込んだ部分とかが、この中にいろいろな味わいが入ってくんで、多分その方が美味しいです。だから品種を混ぜてもいいですよ。全然 OK です。で、しっかり温めて、炒めて、バターとか蜂蜜とか入れて、こう、とろっとするまで炒めてあげるのがね、多分美味しくなるポイントだと思うんで、そこまでやってください。あとはもう合わせるだけなんで、皆さんシンプルで簡単に作れると思います。ぜひやってみてください。はい、最後まで見てくれてありがとうございます。ぜひですね、コメント、あと高評価お願いします。もうね、コメントもわかんなかったらもういっぱい書いてくれても全部僕返していきますので、ぜひお願いいたします。また皆さんに会えるのを楽しみにしております。また会いましょう。さよなら。